そう、じゃあ明日また。明日も来んの？あの、これはて、こちらは。お弁当です。スズの好物を詰めてもらいました。あ、俺からって言わない方がいいと思います。なるほど、ありがたくいただいておきます。そこでコソコソしていないでさっさと帰らんか。こちらお弁当の容器でございます。一応会いたいと伝えていただけませんか？かしこまりました。申し訳ありませんが、お会いしたくないそうです。また弁当です。昨日は洋食が中心でしたけど、今度は和食です。和食ならばこちらでもご用意できますが、はてさて何が違うのやら。味付けなのかも。割と濃いめの方が好きなんで、スズは。なるほど、私は京都の出身ですからな。わかりました、ありがたくいただいておきます。あの人間、明日も来る。明日も来るとは言っておりましたが。絶対に会わないって言っておいて。危険ですが、無駄ではないかと。追い返しても？また来るでしょうな。であれば、こういうのはどうでしょう。そして、スズ様ですが、今日もダメですか？お目通りするにあたり、一つ条件がございます。条件？私と戦い勝利したならスズ様に、敗北ならこのままお引き取りいただきます。どうなさいますか？やります。
では、行きますぞ。お！いつより甘い。まだやれます。では、遠慮。今のあなたでは、たとえ私が片腕のみを使って戦ったとしても勝てますまい。お引き取りを。おっしゃるのであれば、もう少しだけお付き合いいたしますか。まだやりますか。あなたは敗北いたしました。お認めになりますか？お聞きなさいませ。今日、宗吉様は私に勝つことはできませんでした。ですが、宗吉様には明日がございます。明日がダメなら、その先がございます。それ。私、これからも一切合切手を抜かぬつもりでございます。これからもです。ありがとうございました。そうそう、話は変わりますが、私の弟子に小太郎という者がおります。以前この屋敷に宗七様を案内した男です。ご存知ですな。加藤小太郎教諭ですか。はい、あの男も私と同じく八田雷天流を極めております。頑張ります。
悪いね、手間取らせて。だけどよくやってくれた。これに懲りてしばらくは鳴りを潜めるだろう。すず様、これでよろしゅうございますか。何が？これでよろしかったのでございますか。いいに決まってるじゃない。当分は来ないんでしょ。おそらくはですが。ならいい。いっそのこと、もう少しぐらい戦った方が良かったかもしれませんな。もっともそうすれば一人で立ち上がることすらできなかったでしょうが。それはそこまでやらなくても。そうだそうだ、そこまでやる必要はない。別に彼に恨みがあるわけでは。あるか。でもまあそれは後味が悪いからやめておくように。心配するな。お前はまだ大丈夫だ。まだ子供のお前でも支払える金額だということさ。ほら、見ろ。ゆっくりとだが、腕が太くなっているだろう。これだけするのに、どれだけの時間をかけた？そんなの覚えてないですよ。そうだ、10時間や20時間じゃない。毎日毎日時間と苦痛を犠牲にしてここまでたどり着いた。逆に俺の手はどうだ？そういうことだ。今のお前はまだ時間を犠牲にして痛みを味わうことで代価を支払っている段階だ。ここまではまだいい。だがやがて壁が来る。壁？本気で誰かと戦うという壁。相手を傷つけるという覚悟、傷つけられるという覚悟、これも代価だ。そうするともっと強くなれますか？だがな、そうなってくると代価もまた高くなっていく。より強い相手、より速い相手、よりタフな相手を求めてな。終わりがないんだよ、強くなるって願いはな。でも僕は。お前が求めているのは神をも超える強さか。
お前がなんで強くなりたいか俺は尋ねない。きっといろいろなことがあったんだろうと思う。だけどあえて忠告する。ほどほどに強くなれ。ほどほどに。そう、ほどほどだ。何事もほどほどが一番だ。強さだけを求めた人間は確実にぶっ壊れる。まあ俺もその手合いだったが、今俊介がいるからな。お前も大事なものを見つけろ。できるだけたくさんな。そしてそれを守ってやれるだけの強さを持て。すいません、そこのダンシングマシーン、気持ち悪いので何とかしなさい。無理です。どうやら昨日も脱会作戦はダメだったようですね。勝ったら鈴に合わせると思った。小さい方ですか、それとも大きい方？まさか彼女と戦ったとか。大きい方、年食ってる方。なるほどね、大体理解できました。それで今日はどうするのですか？行くよ。ちょっと時間は遅くなるかもしれないけどね。意地を張りすぎです。それでもね、鈴に会いたいからさ。行ってどうなるものでもないでしょうが、仕方ありません。今日は私が付き合います。堀井君、今日のお弁当は私が作ってきたので。お弁当を。え、作った？誤解だ。私はその程度の存在だったので、私を退屈まじりにかき乱して面白がっていただけなんだ。
痛かったのに、あんなに痛いの我慢したのに。脇地区、キサラギ君ってそういう人だったんだ。ひどい、トーニャはあんなにか細いカレー枝のような発展途上の存在なのに。お前最低な、いいやつだと思ってたのによ、羨ましいぜ。いや、じゃなくて見損なったぜ。私たちもうおしまいなんですね。でもいろいろ楽しかったよ。トーニャかわいそう。まあ、ロシアンジョークは置いといてですね、すずさんのお弁当、今のうちにお渡ししておきます。どうしました？痛かったのにとかそういう紛らわしいこと言うなよ。野菜を刻む際に何度か指を包丁で。あんたって野郎は失敬な。それを言うならあんたって女はでしょう、美少女でもか。おのれ、日本語メリッサ達者なロシア人はこれだから。なんだ、食前の一服を邪魔するほどに重要な要件なのか。勉強でわからないところがあれば後で、人生で悩んでいるなら後で。ロシアンルーレットで6回目の引き金を引くことになってんのなら今でも構わん。加藤先じゃなくて加藤教諭、お願いがあるんですが、よろしいですか？お願い？なんだ？ヤタ雷天流を教えてください。カラステングさんに勝つために。カラスの沖から昨日電話で大体の話は聞いた。お前に俺の技を教えてやるようにとな。なら俺は来ないにかけたんだがな。お前本気でボコボコにされたんだろう。あのじいさんは来ると言っていたが、正直信じられなかった。確かにボコボコにされましたけど、ここで諦めるわけにはいかないんです。うん、分かった、教えてやるよ。ついてこい。結論から言うとだな、ヤタ雷天流は付け焼き刃で物にできるほど甘くない。だからお前さんをヤタ雷天流に慣れさせることにする。はい。いいか、今から昼休みが終わるまで30分の猶予がある。その間絶対に動くな。動けば死ぬ。そして俺も殺人者だ。
れが基本だ。電撃になると目も追いつく。手をつぶるな。まあ、大体こんなところだ。一日で教えてやれるのはこれが限度だな。それからな、もし勝ちたいのなら体を鍛えろ。普通は無理せずトレーニングすることが勝利につながるけどな、今のお前に限って言うなら無理を通して道理を引っ込ませろ。ま、要はだな、戦い続けろってことだ。破滅を恐れず、死を恐れず、それでこそあの怪物爺さんに手が届く。俺は勝つことができますか？健闘を祈る。お前は勝てる。なるほど。それで放課後まで授業をサボってトレーニングに打ち込んだ挙句、こうして私を自転車に乗せて全力疾走しているわけですか。そういうわけ。ごめん、もしかしてちょっとスピード速いかな。あまり人を甘く見ないように。全然平気ですから。そっか、わかった。じゃあ全力で漕いでみよう。ちょっと待ちなさい。見ようってことはひょっとしてさっきまでのスピードが全力じゃなあ。おかしら、来客です。ん？誰ぞ。まさか如月宗七だったりして。そんなことあるわけ。さすがお頭、よくお分かりで。ない。お邪魔します。失礼いたします。しかも増えてる。しけな。それではこちら、弁当箱です。確かに受け取りました。今日のお弁当はこちらです。ではやりますか。よろしくお願いします。じゃあ
ちょっと待って。なんで来たんだ。スズに会いたいから。そんなボロボロの体で勝てると思っているのか。勝てないことはないと思う。あくまで可能性の話だけど。ないだろ、可能性なんて。一輪くらいはあるかな。それはあるとは言わない。ああもう、これだから、これだから人間は。おかしら、そこでゴロゴロと畳を転がっていると危ないですぞ。それでは私も隣の部屋で見物させてもらいます。うわっ、この無礼者、離しやがれ。あいにくですがロシア人なので、あなたの凄さがさっぱりわかりません。故に無礼を働かれたくなければ、私の故郷の神様でも連れてきてくださいな。では、改めまして。はい。だから無理だって言っただろ。しましたか。彼があんな目にあって満足しましたか。また明日来ます。宗七様、これを。天狗秘伝の塗り薬です。これを使えば怪我も明日には完治するでしょう。ありがとうございます。いや、何。しっかりしなさいというのはちょっと酷ですか。さっきもらった薬、ちょっと借りますよ。無味無臭みたいですね。それでは、裸になりなさい。裸ってトーニャ、いきなり何を。あいててててて。手慣れてるトーニャ、ちょっこれだけは勘弁してくれ。
減るもんじゃなし。ちょっと見られたくらいで何をメソメソと。さてと、夕飯まだでしたよね。あ、そういえば。じゃあ私が作りますから、如月くんは少し休んでなさい。もう歩けるんですか？あれ？便利な薬ね。まったく。いただいていい？はい、どうぞ。なんで和食？そういう気分でしたから。ダメですか？いや、今まで作ってくれたのロシア料理だったじゃない。和食作れるのを知らなかったから。ああ、それはですね、あの狐にロシア料理を美味しいと悔しげに言わせるのが面白かったからですよ。いかがなさいました？そちらのお料理、口に合いませぬか？え、あ、そんなことはないんだけど。けど？美味しいのが無性に腹立たし。明日はどうするんですか？学校へ行く。授業は全部サボって体を鍛える。学校に来る必要あるんですか？マンションでドタバタしたら迷惑だし、外でドタバタしてたら補導されそうだし。生徒会としてはサボりを見逃すわけにはいかないのですが、まあ緊急事態ということにしておきますか。サンキュごちそうさまでした。お粗末さまでした。
その私です。どうぞです。ありがとう。今日も行くです？うん、今日こそは鈴を取り返し、ああいや、それはまだだ。鈴と話してくるよ。まず記憶を取り戻すところから始めなきゃだし。あのですね、私もついて行っていいです？ついて行ってって、ヤタガラスのとこへ？その前にアンケート。格闘技の試合とか、流血沙汰とか、電流爆破デスマッチとか、殺人鬼が大量発生するスプラッター映画とか、アメリカあたりのきついシューティングゲームとか、平気？我慢です。わかった。じゃあさ、始まったら目をつむって耳を塞いでくれていいから。一応聞いておくけど、ジェットコースターって嫌いだよね？懲りないな。私、一方的な試合はあまり好きじゃないんだけど。さて、どうですかな。それじゃあ、ミュウちゃん、隣の部屋で。怖くなったら、目を閉じて耳を塞いでて。わかったです。では、参ります。お願いします。
私はまだまだやれますが。俺もまだもう少しできます。
めてあげてください。